12月初っ端の動画でーす。というわけで、テンション上げ上げ、こんにちは、ももかで、イェイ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 は、ぴょーん。はい、皆さん。はい、皆さん、こんにちは。ももかチャンネルです。はい。皆さん。本日からなんともう12月でございます。早いということで、12月1日ということで December 1st ということで、1週間後で12月バージョンやっていきたいと思います。イエイ。でね、ほんと見てわかる方もいると思うんですけど、私ももかもうね、ここ1年でもうね、身長とかもグンって上がっちゃって、もう大体のね、冬服とかがもうサイズアウトっていうか、もう全部サイズアウトしてたんですよ。ってことで、新しい服とかもね、何着か増えたということで、そちらも込みで1週間後でお届けしたいと思います。これ毎回言ってるんですけど、1週間後でって言って もう中学生でもほとんど平日制服なんで、まあ、学校から帰ってきてもそのまま制服とかだったりするんで、あんまね、私服っていうのはね、着る機会がないんですよ。なので、まあ1週間コーデっていうより、ももかの7パターンの私服コーデって感じで見てもらえたら嬉しいです。ちなみにね、なんか手に書いてるって思った方いると思うんですが、まずこのね、今日の宿題じゃなくて、もう国語のノートが切れてたんで、国語のノートを忘れないように書いてあります。で、それでこのね、ナノハって書いてあるのは友達の名前でもなく、あのうちがあのさっきね、あの授業中にハナノハって思いついたんですよ。で、うちがもし子供ができたらナノハちゃんって名前にしたいなって思ったので、ナノハって書いておきました。まあ、色塗りペンは別にそんな色塗りペンちょっと筆箱に入れとこってことで書いてあります。はい。で、見てください皆さん、この服、これなんか皆さん知ってます？この服ね、去年かな、去年にほのちゃんと一緒にあのね、双子コーデをねした時、初めての双子コーデだったのかな、わかんないけど、双子コーデした時にこれをほのちゃんとお揃いで買ったんですよ、去年ね。今ですらこんな感じなの。去年どんなでかかったんだよーっていう感じですね。ほのちゃん、まだ着れる？結構最近の洋服のトレンド的に結構ダボっと着るの流行ってるじゃないですか。なので去年オーバーサイズで買ったやつならまだギリ着れるものとかもあるので、あ、去年その洋服見たっていうね、服もあると思います。そちらも注目してご覧ください。それではももかチャンネル12月版1週間コーデどうぞ、アンドバイバーイ。12月もどうぞももかチャンネルよろしくお願いします。Diamond rings, all I ever need, I need, I
away into my heart. But you don't see that I just want you. You get me there.